こんにちは、翔太です。じゃあ、今回はデザイアーランプをプラス50にしていこうと思います。でも、デザイアーランプはプラス47なので、もしかして、あ、ダイヤモンドダスト全然育ってない すいません。なんか完全に勘違いしてました。じゃあ、ちょっと、今回はデザイアーランプをあげますけど、ニッシングエイクと、ダイヤモンドダストかの育成も やっていこうと思います。これも最終的に5枠目3.5倍3.5倍になるんかな。ああ、なんかそんな気しますね。まあ、まだバランスいい方な気がしますね。4枠目3.4、5枠目3.5なので、バランスいい方だとは思いますけど、やっぱり、あれですね。プラウドさんのキーブレードに比べると、見劣りしちゃうんで、ちょっと名前ど忘れしちゃいました。すいません。ファンタジーノーツとか、まあ、ファンタジーノーツですね。ファンタジーノーツ優先で、青の場合は育てていってもらえればいいかなと思います。追いついてきましたね、5枠目。はい、じゃあ、ここからあと1倍どう？ああ、そこが上がるのか。あ、いいやん、いいやん。ロックスプレンダーと、ロックスプレンダーラストリゾートの中では、デザイアランプ、なかなかいい倍率配置なような気がしますね。まあ、このゲーム、後ろに行けば行くほど、おわ、そこ上がんの？お、いいやん。これでラストになりますね。ちょっとスクショ取らせてもらいます。なんで、1枠目から2倍、2.5倍、3倍、3.5倍、3.6倍っていう風になりました。で、ですよね。あれ？ちょっと待ってよ。あ、一緒か。失礼しました。ロックスプレンダーと一緒ですね。だから、ほぼほぼ。ちょっと、ここの3。3つで見比べてみますか。ちょっと取りますね。見にくいんで。はい、まとめとしては、ロックスプレンダーが2.2、2.5、2.8、3.5、3.6。ラストリゾートが2.4、2.3、3.3、3.6。で、デザイアランプが2、2.5、3、3.5、3.6と。なんで、やっぱり3つの中では、デザイアランプが3枠目以降の火力高いっていうところで、まあ、若干使いやすいキーブ、この中だとデザイアランプが使いやすいかなと思います。ただ、さっき言ったように、ファンタジーノーツであったりだとか、ですね。このプラウドさんのキーブレードを優先して育てた方が、使いやすいと思うんで、こちら、例えば、ファンタジーノーツだと、3枠目3倍、4枠目3.8倍、5枠目3.8倍になるんで、まあ、こっちの方が火力高いんで、プラウド進めて、ファンタジーノーツ取って、こっち育ててください。じゃあ、今回の動画はここまでにしようと思います。ちょっと忘れてたみたいなんで、これからですね、ミッシングエイクとダイヤモンドダストの育成もやっていこうかなと思うんで、もしよければ見ていっていただけると嬉しいです。これからもユニオンクロスの動画を上げていきますので、もしよければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。